皆様、こんにちは。愛犬家住宅のセラフ榎本です。愛犬には特有の疾患を発症する子がいます。大型犬に多いのが股関節形成不全、小型犬に多いのが膝蓋骨脱臼などです。これらは先天的要因が7割、環境的要因が3割と言われています。環境的要因は愛犬家の皆様によってリスクを減らしてあげることができます。環境的要因として挙げられるのが、愛犬が足を滑らせてしまうフローリングの床。こうしたフローリングの床には床のコーティングがおすすめです。床のコーティングならセラフへのもとにお気軽にご相談ください。さて、愛犬丸抜クイズです。シルキーテリアはイギリスが原産国の犬種である。答えは×です。シルキーテリアはオーストラリアが原産の犬種です。1800年後半にオーストラリアでオーストラリアンテリアとヨークシャーテリアの交配によって生まれた犬種です。ヨークシャーテリアのように体全体を覆うブルーとタンの紐は絹糸状で光沢があります。シルキーテリアの性格は好奇心旺盛で人懐っこく気が強いです。以上で愛犬丸バツクイズを終わります。皆様方のワンちゃん、猫ちゃんのための家のリフォームや増改築等ございましたら、お気軽にご相談ください。